それでは1番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、離れたあの人の今のお気持ち、後悔していることはあるのか、今あなたのことについてどう思っているのかというのをテーマに見ていきます。よろしくお願いします。早速タロットカードを使って展開していきます。過去のお相手の気持ち、そして現在、そして後悔していること、あなたのことを今どう見えているのか、でいきましょう。ではタロットで7枚出していったので、補足でオラクルカードをルノルマン使って見ていきます。まず過去ですね。お相手が離れた時、そこに対して1枚と、今現在のお気持ちについても1枚もらっていきます。まずはここに1枚、そして今現在のところですね。はい、そしてそうですね、あとはここですね。ここに1枚、そしてここにも1枚です。オラクルを使って見ていきます。そしてあとはルノルマンカードも一緒にもらっていきましょう。ルノルマンで他のところを補っていきます。はい、こうですかね。で見ていきましょう。この辺りで、であとはオラクルももう少しもらっていって、あの人からのメッセージ早速すべて出していってしまってから、はい、読んでいこうと思います。この1番をお選びいただいた方、お相手がそうですね、離れたのには理由があるっていうのが出てきていますし、それは喧嘩をしてしまったとか、あとはこう嫌になってしまったとか、そういうことではなさそうなんですよね。はい、それでは見ていきますね。そうですね、ヒーリング、そして許しのカードが入ってきていますね。これはそうですね、今その離れてしまったお相手、今現在ね、後悔していることたくさんあるかなっていう風に出てきています。まず順を追って見ていきましょう。離れた時のお相手のお気持ちっていうところで見てるんですけど、ここは事情があったっていうのが入ってきています。先ほどもお伝えした通り、喧嘩したとかっていうわけではなさそうなんですよね。嫌になってしまったとか、気持ちが冷めたとか、そういうことではなくて、それはそのあなたの将来を願ってとか、あと場所が離れてしまった。これ一番入ってくるのが、あなたが転職したとか転勤になったとか、あと勉強でとか進学でとか、その会社や学校ですねに関連することで異動になったからとか、あと例えば上京したからとかね、それが入ってくるんですね。あなたの学ぶことを応援するために距離を置いたんだとか、お互いのためにっていうのが入ってくるんです。それが一番かなっていうのがあります。あとは友達に一回戻ろうかとか、
そういうことも少し入ってくるんですよね。決して嫌いになったわけではない。だけどお互いの夢を叶えるためとか、そういうのも入ってくるんですね。その時はそのお相手的には離れることを選択したことが良かったんだって、その時は思ったっていうのが出てきています。ここですね、今現在のところということで、そうですね、心が通じ合っていればいいっていうのが入ってるかなっていうのがやっぱりどうしても伝わってくるかなと思います。あと疲れていたっていうね、お相手もいたかもしれない。お相手かあなたがそうですね、ちょっと疲れ気味、忙しかった、だから少し距離を置こうとか、そうですね、お別れしたとか嫌いになって別れたっていうよりは応援するから一旦距離を置こうとか、そういうふうに感じます。心の中で思っているからねっていう感じでね、離れたっていうのが入ってきますね。それが今自分ができる限りのことだったんだ。友達としてそばで支えようとか、たとえ恋人関係っていうね、今の関係性、または交際されていなかったとしても、あの時の関係性からちょっと引いた形になってしまうんだけど、それでもね、その遠くから見守っていようとか、そばで支えていきたいなとかね、そういう気持ちもありました。プレッシャーに感じるところもあったんじゃないかなと思うんですね。前の関係を続けていくんだったら、どちらかの負担になってしまうんじゃないか、特にお相手があなたの負担になってしまうんじゃないか、自分の存在がね、そのように感じてしまって、それは決して悪いことではないんだけど、どこかね、そういうふうに感じてしまったんだって。だってあなたには可能性がたくさん広がっているからって、どこかで負い目を感じていたのかもしれません。なんか自分よりも釣り合う人がいるんじゃないかなとか、あなたの将来のことを考えたら自分ではなくてもっと適した人があなたにはいるんじゃないか、またはあなたの将来を考えて上京した、進学した、転勤したとか、それであなたの未来を願ってこの距離を保つことにした。その前の関係から今現在の関係性っていうところに自分から身を引いたんだっていうのが入ってきていますね。またはそうせざるを得なかったっていうのが入ってくるから、やはりその距離の離れてしまったとかね、そういうことが入ってくるのかなと思ったんです。あなたの今後を応援するためにっていうのが入ってきますね。これが今この方のできる唯一のベストの選択だったんだっていうのが入ってきますね。できるだけ悲しい思いをさせたくない。そしてなんか笑顔でお別れというか離れようっていう風に、この方の中でも精一杯のことをされたんじゃないかなっていうのが見えてきています。でもね、連絡全く取らないとかではないんじゃないかな。その時の気持ちとしてはね、離れる瞬間っていうのは離れる、距離を置くことになるけど、でも連絡は取り合っていたいなとかね、つながりは持っていたいなっていうところはあったと思いますし、あと共通の知り合いっていうのもいたと思うので、その共通の方々からあなたのことを話を聞いたりとかしていながら、ずっと陰で応援してるよとか思ってるよっていうところはあったと思うんですね。そして今現在のお相手のお気持ちなんですね。そうだよな、そのソードの点が入ってきてるから、やはりね、その自分の中で後悔する気持ちっていうのもやっぱりあるんですよね。距離を置いてしまったこと、多分この人から距離を置こうっていう風に言ったんじゃないかな、もしくは2人で話し合って、一旦距離を置きましょうとか離れましょうっていう風に決めたんじゃないかなとは思うんですけど、かなりこの人の中では心の痛みっていうのが残っているんです。今現在も残っています。苦しかったなって、ああいう選択をしたけど、それはあなたのことを思って、自分のことを思えば、自分は本当は離れたくなかったんだ、本当はこのままご縁をね紡いでいきたかったし、
自分たちが未熟だったんじゃないか、特に自分ね、このお相手が自分自身が未熟だったから至らなかったことがあったんじゃないかっていうのを今でも後悔しているよ、思ってるよっていうのがあります。あなたと距離を置いたことがすごく辛かった、立ち上がれないぐらい傷ついたっていう風にね、自分で自分のことを追い詰めてしまったんですよね。この人が離れるっていう風に決めたから、なんでああいう選択しちゃったのかな。もっとね、あの時はね良かれと思ってね、それが一番ベストだと思って決めたけど、今思えば、もっといい方法があったんじゃないかとか、離れていても紡いでいけるものがあったんじゃないか、自分の心の中に秘めておけばいいと思ってるだけじゃなくて、もっとリアルにね、あなたと手を取り合ってやっていける方法があったんじゃないかっていうのを考え続けていますね。どうしたら流れがもっと良くなるんだろうとか、そういうことばかり考えてるよっていうのが出てきています。今でも近くにいるんじゃないかなっていうのが出てきていますよ。完全にご縁が切れてしまったとか、連絡全く取り合えていないとか、あなたの方から連絡してもこの人が動かないとかではなくて、どちらかというとね、連絡取ろうと思ったら取れるんだって、連絡先お互いまだ残ってますよっていう関係性の方が多いんじゃないかなと思うんですね。そして友達ですって、友達のような関係性ですよっていう方も中にはいるかもしれない。まだつながりがあって時々連絡してますよとか、あとお互いの SNS たまに見てますよとかね、そういう方々もいらっしゃると思うし、または完全に切れてはいないんだけど連絡先残ってるけどなかなか連絡しづらいとかね、そういうこともあると思います。この人の方から両方の気持ちが出てきていて、一つはあなたに連絡取りたいっていうのがあるんですね。連絡をいつも取っていない方だったらね、いつも連絡取っていない方だったら連絡取りたいんだけど怖いんですよね。リアルに想像していって、果たして今この離れた時に、今離れてしまってまた距離を近づけていくんだったら、あなたが拒むんじゃないかとか、どんな反応されるんだろうとかね、またそこから再スタートというか新しく構築していけるんだろうかとか、この人はそういうことを考えていて消極的になって連絡するのをためらっている。だけど本当は連絡取り合って実際に会ったり触れたりとか、もっとね、なんか生活を共にしていくというか、生活に密に関わっていきたいっていうのがあるんです。今よりももっと距離を縮めていきたいっていうところが出てるんですけど、でもね、逆に勇気が出ないとか、こんな自分で大丈夫なのかなって、あの時ああいう風に自分で言い放ったのにいいのかなとかね、そういう迷いというか、まだねこう踏み出す勇気っていうんですかね、いざ行動に起こすそんな自信っていうところがまだ出ていない状態だから、連絡なかなか取れていないよっていう方は、そういうお相手のお気持ちとかっていうのもあると思う。全く連絡取りたくないわけじゃないんですよ。連絡取りたいんですよね、本当はね。連絡取りたいとか会いたいとか、もっとねこう近くなっていきたい。やっぱりもっとね違うやり方で離れなくてもよかったんじゃないかっていうような思いが今すごく駆け巡っているようなところですね。迷いっていうのも出ています。迷いというのは連絡取る、もしくは取らない方がいいのかとかね、自分で身を引いたからそのままの状態でいて遠くから応援していた方があなたのためになるんじゃないかっていう思いと、両方で葛藤しているようなところがあります。そして今現在あなたに対してどう思ってるのかって言ったら、こちらのカードが出てきています。自分のことを思い出してほしいな、思い出してくれてるっていう風にね出てきてるんですね。ちょっと自分のことを思い出してくれると嬉しいなとか、例えば SNS を見てくれたらいいのになっていうような思いで、何かこうあなたが見てくれてるんじゃないかっていう期待を抱きつつ投稿していたりとかするようなところもあるかもしれない。そしてあなたの反応を待っているところもあるんですね。その一方であなたが
もし本当にね、進学とか状況とか転勤とかでこのお相手と離れることになった、物理的な距離ができるようになったっていう方だとしたら、本当にあなたのこれから先の将来の歩む道っていうのを応援しているよっていうのが、この方のメッセージとして入ってきています。どんどんあなたには学んでいくことがこれからたくさん訪れるだろうってこの人は見てるし、またあなたもなんかやりたいことがあるんじゃないかなって、私は何々をするためにどこどこへ行くんだとか、目的があって私はこうしたいんだっていうあなたの強い思い、目標っていうのがあって、それでね、この方との距離を離れることになったんじゃないかなとも思うんです。だからあなたとしても半分納得しているところはあるんです。確かになって、自分の目標というか、自分がここに行かなきゃいけないっていう何かがあったから、それも原因だったよなっていうふうに感じるところがあると思うんですね。でもこの方はね、あなたに対してまだまだね、自分とこれから近づいていく、自分のことを気にかけてくれるとか、何かきっかけをあなたの方から出してくれるのを望んでいるんだと思います。いろんなことをやってほしい、チャレンジしてほしい、将来ね、これからの生き方、あなたの好きなように生きてほしいっていう風に応援してる気持ちもありながら、でもね、自分のことをたまに思い出してほしいなとか、連絡くれたらいいのになっていうような思いも出てきています。無限の可能性を秘めているあなただからこそ、何かね、自分が身を引くというか、自分よりもふさわしい人がいたんじゃないかなっていう風に見てるところがありますね。では今そのね、お相手何してるって言われたら、落ち込んでいるっていうのが一番当てはまるかなと思うんですね。あの時の選択、離れてしまった時の選択に対して後悔していたりとか、他にもっとやり方がある、今だったら大人になった今だったらとか、年数経った今だったら経験値が違うからね、今思えばこの選択じゃなくてああいう選択もできたんじゃないかっていうふうに思っているし、そしてその後ですね、後悔してることなんだろうっていうところをね、見ていこうと思います。このお相手が後悔してることっていうのが、なんかね、自分の考え方に執着してしまったんだとか、あとなかなか手放すことができなかったことがあるっていうのがあるかなと思いますね。見てる方向がちょっとずれてしまったんだっていう方もいるかもしれないんですよね。私はこういう目標があって、この夢を叶えるために頑張りたい、だけどあなたともうまくやっていきたいんだよっていうね、そのあなたに対してこの人は違う方向を見ていたというか、気持ちがなかったわけじゃないんだけど、なんかね、一緒にやっていきたいっていうあなたの思いに対して、この人は気持ちはあるけど自分が身を引いた方がいいんじゃないかっていう形で、少しだけ視点がずれてしまったようなところがあって、これが後悔しているところですね。自分の中で頑固になってしまったというか、そうだな、一度決めてしまったことから後に引けなくなっちゃったようなこととかあったんじゃないかなって思います。でも決めたのは何でかって言ったら、将来のことを考えたら離れた方がいいよなっていうふうに思ったからだっていうのはすごく強く入ってきてるんですね。今となっては後悔してるけど、その時はガンとしてね、もうこうなんですって、離れましょうみたいな感じでね、その方がお互いにとっていいよっていうふうにこの人が思ったからだっていうのが入ってきてるけど、もうちょっと柔らかく考えていけたらとかね、今だったらうまくやっていけたのになとか、そういうことがあります。かなり背負うものっていうのがお互いあったんじゃないかなって思いますね。このお相手もすごく優しい方だし、もともと明るくて、社交的な方だから、冷たくしたかったとかそういうわけじゃないんですよね。手放したくなかった、本当は。でも手放した方があなたの未来が良い方向に流れるんじゃないかってこの人が思ったんじゃないかな。でも手放したくなかったんだよっていうのが本当はね、入ってくるし、
でも自分の考えを曲げることもできなかったんだって、これが一番の後悔として伝えたいこととして入ってきている。今は遠く離れちゃったこと、これもすごく後悔に感じてるし、なんで近くにいてあげられなかったんだろうとかね、近くにいてサポートしていける工夫とか本当はできたんじゃないかっていうのも、この人の中での後悔として残っているかなと思います。ではこの後、じゃあこれから先、このお相手っていうのはどう動いてくるのかなって。今は離れているんだけど、じゃあ実際に距離が近くなるのかどうかっていうところを見ていくんですが、それはね、この道のカードが出てるのでまだわからなくて、正直分岐点のところにいるので、この人の中でもどっちに行こうかな、どうしようかなってことでちょっと考えるかなっていうのは正直出てきています。どうしたらあなたにとってプラスになるんだろうって。自分の気持ちを優先させるとかではなくて、あなたはどうしたいんだろう、または自分があなたの近くに行くことであなたはプラスになるんだろうか、それともあなたを逆に傷つけてしまうんだろうかとか、あなたのことを考えてるんですね。これ以上あなたを傷つけたくない。自分が近くに行くことによってあなたの生活に支障が出るんだったら、それは違うんじゃないかなっていうふうに考えてるところもあるし、でも行くって決めたらもう確実に行こうっていうふうにね、覚悟を決めたら進んでくるし、離れるって一回決めた以上は身を引くっていうところを変えずにいようっていうふうに決断するんだったら、この人は今の状態から近づくことはしないのかなとは思います。気持ちはすごく落ち込んでるっていうのが入ってますけどね。責任感が強い方なのかな、真面目な方でね。一見だから明るくて気さくな方なんですけど、責任感があって繊細な方っていうのが入ってくるかな。周りのことをすごく慎重に考えているし、自分とあなたが良ければいいとか、自分だけが良ければいいっていう風に突っ走ることをしない、慎重に考えて、そしてあなたの方も大丈夫で、自分の方も環境的に大丈夫っていう風になった時に改めて動いてくるんじゃないかなと思います。今だからそれを模索している最中とか、状況を見極めようとしているところなんじゃないかなと思います。少し整理が必要ですね。この人の中の、思考や心の整理っていうのも必要だし、今ちょっと傷ついてるところが多いっていうか、そうですね、過去のことに対して後悔してることすごくあるし、自分自身が自分自身を苦しめてしまったっていう風に感じているところもあるから、まずここから立ち上がっていって自分の環境を整えないと、現実的にあなたとの関係性を近づけていくことはできないだろうっていうのはもう分かってるから、頭のいい方ですよね。どうすればいいんだろうっていう風にもう一度再構築して考え直しているところではあります。でも近づいてくるんだったら、現実的に例えば生活を共にするとか、物理的に距離が離れているんだったら、じゃあもっと近くでね会えるようにしようって工夫したり、または一緒に住むとか近くに引っ越してくるとか、そういうことまでする大胆な行動を起こす可能性はあります。そこの方の状況っていうのもあると思うから、お互いのベストな感じでそうですね、離れていて一緒に住めないけど、月に1回はお互いの中間地点で会おうかとか、そういうね策をね出してくれるんじゃないかなとは思います。向かっていくんだったら覚悟決めて、なんだったらね自分の生涯を捧げる気持ちであなたとのご縁をまた近づけていこうってこの人の方が考えると思います。今はねまだね動くか動かないかって言ったら正直ごめんなさい、まだわからないっていうところが現実的な答えかなと思います。これから先でも変わってくるんです。道のカードだから、道が決まってしまえばはっきりすると思うんですね。そしてこちらですね、この方からのメッセージっていうところで、ただカップの5番ですごく失望感だって失ってしまったことに対して、もう頭も心もこれでいっぱい失ってしまったあなたのことですね。で、頭いっぱいで心もすごく苦しくて後悔してるし、だから今その思いの方が強いんですね。
過去のことを考えてはああだったんじゃないかこうだったんじゃないかって自分自身苦しくて、違う道があったんじゃないかって、あの時こういう選択しなかったら今の2人って違う関係性になっていたんじゃないかなっていうふうに考えてることがすごくあるんですよ。なのでまずあなたがこのお相手が後悔しているよってことに気がついているのかどうか、そしてこのお相手が距離を本当は縮めたい、また元の関係性に戻りたいとか、前以上にね近づいていきたいってことを思っているのかどうかって、そのことにあなたが気づいているのかっていうのをまず尋ねたいなっていうのが出てきていますし、そうですね、この人がまずこの人がこれから自分の未来ねどうしていきたいのかっていうところに目を向けた時に初めてここで道が決まるんだって。今はこの失ってしまったもので頭がいっぱいだから未来まだ見えていないんですよ。本当はすぐにでもね切り替えていけば多分ご縁が近づいていくのはすぐなんだけど、まだちょっと心の整理というかヒーリングのカードも入ってるので、まだまだ癒しの時間が必要だよねっていうところが出てるんですね。お互いの癒しもそうだし、この人自身がまず心、体、魂っていうところをまず癒していかないと、未来はね作り出していけないかなっていうところがありますね。もし可能であればあなたがその癒しの光となってこのお相手を照らしてくれると、この人もね未来を前向きに捉えて生きやすくなる。すごく今落ち込んでいるので心が傷ついている状態、体も疲れてると思います。もしね元気を届けてあげられるような関係性を今でも続いているよっていう方だとしたら、連絡取るとか、そうですね話しかけるとか、気づいてるよっていうようなサインを SNS で送ってあげるとかすると、この人の癒しにつながるんじゃないかなとも思います。できるんだったらね、あなたが癒しの存在として力を送り続けていくといいんじゃないかなと。ではこちらですね、あの人からのメッセージっていうことで許してねっていうカードがここ、まず許しのカードですね。それはあの時こんな選択をしてしまってごめんねっていうことかもしれないし、今の状況ね、未来を自分でまだ作り出していけなくて待たせてしまってごめんねっていうことかもしれない。許しのカードです。本当はでも遠くで近くで見てるんだよって、近くでというのは SNS かもしれないですけど、何か終わらせてしまったことに対して本当はね後悔してるんだって、取り返しのつかないことをしてしまったんだって今は思ってるっていうのをすごく伝えたいよっていうのが入ってきています。できるんだったら近くで触れたいなっていう風に入ってますし、でもやはりね今はいろんなこと制限がかかっています。その制限っていうのが例えば物理的な距離があるとか離れてしまったことの原因かもしれない。または自分で言い出したもんだから自分自身で動けないようにしてしまってるのかもしれない。あの時自分がああ言っちゃったから今更ね仲良くしようよっていうのも違うのかなっていうふうに自分自身で思っているところがあるかもしれないし、または何かしら障害があってそれを理由に離れたとしたんだったら、そのことがあるからっていうふうに自分の中で言い聞かせていて、だから動けないよなとか、あなたにお誘いするのも違うよなっていうふうに自分自身で制限をかけている可能性もある。誰かにストップをかけられている可能性もありますね。この人があなたに今伝えたいことを謝りたい、終わらせてしまったことに対して両方の気持ちがあるんですね。大部分は後悔していることだったり許しですよね。ごめんねっていう風に言いたいよってことが大部分を占めてるんだけど、本当のこの人の心の中を見ていくと生活を共にしたいとか、もう一度やり直したいとか、自分が進んでいきたい、本当の自分の願いってところに対して本当は進んでいきたいんだってはっきり決めて近くに行きたいんだっていうのは本当は眠ってるんですよ。でもじゃあ今すぐ動いてきてくれるのっていうふうに問われると、それは
簡単には近づけないよなっていう思いの方が強いみたいですね。なんか遠くで見てるよ、見守ってるよっていうその気持ちだけは変わらずずっと持ってる。この人の心の中は近づきたい、触れたいっていうのはあるけど、何かお二人の中でそんなに簡単に生活を共にできない何かがあるんじゃないかなっていうのは感じます。この人から両方の気持ちがたくさん溢れてきているので、後悔する気持ちもすごくあるし、あなたもそれを聞いてどこかね納得しているようなところもあるんじゃないかと思うんですよ。この人の気持ちが見えないとか納得できないっていうところもあると思うんだけど、でもね今の話を聞いていて、なんかねなんとなくそんなサインを受け取っているとか、どことなくねこの人の噂を聞いていて今どんな風に生活してるのかなとか、そういうことを誰かから聞いているとか、あと自分のこともあるし、あなた自身の生活のこともあるし、それらのことを考えると、なんか離れたことに対してもなんかそうだよなって半分思うところもあるんじゃないかなって思うんですね。そしてすぐには近づけないよっていうお相手のメッセージを聞いた時も、どこかであなたは2割ぐらいの気持ちでそうだよなっていうふうに思うところがあるんじゃないかと思うんです。なんで今すぐ動いてきてくれないのっていうのが 100% 占めるわけではなくて、どこかでねこの人を受け入れるというか、この人がねすぐに動かないのはなぜかっていうところに対して腑に落ちるところが少しあるんじゃないかなっていうふうに感じたんです。もともとあなたがこの人を理解したいっていう気持ちが強い方だと思うので、それもあると思うんですよ。この人を理解したいっていう気持ちから、そうだよなっていうふうに思う気持ちもあると思うし、それだけじゃなくて状況とか自分の環境のこととかを考えるとそうだよなって思うところもあると思うから、なんでこの人の方から私のところに来てくれないのばっかりではないんじゃないかなと思っています。まずこの人にはね、このお相手には癒しが必要っていうのは出てきてるし、じゃあ私はどうすればいいのって言ったら、あなたがもし可能であればこの方に癒しの力、光を届ける、それ以外にじゃあ何かできることあるのっていうところでもらっていきましょうか。はい、あなたにできること、流れをね作っていくというか、ミラクルを起こす、奇跡を起こすっていうことに近いかもしれない。いやそんな無理だよっていう風に思ってるかもしれないけど、まずやってみてっていう風に出てますね。なぜだったらこの好きなお相手、あなたと近づいていくっていう風に決めた場合、ものすごく大きなエネルギーを出してくるから、そしてあなたはそれを受け止めるだけの強いエネルギーを持ってるから、2人がカチッと方向性が噛み合えば、ここからミラクルは起きていきますね。時間を有効に使っていきましょう。何かサインを送るといいよっていうのが伝わってくるから、SNS でアカウント知ってますだったら、インスタとかね、LINE とか、あと TwitterX かな、なんか投稿できる場所とかがあったら、自分の近況を、書き込んでみるとか、お相手の方に返信しづらいとかね、コメントしづらいとか、状況によってあると思うので、今あなたができる限りのことでできることやってみてって、あと時間をね有効に使うことっていうのがあります。あなたならできるよ、器用だからねって。例えば、連絡今でもね取り合ってますよっていう方だとしたら、近くまで来ちゃったとかね、ちょっとお茶していこうかとか、気軽に誘えるよっていう人もいるだろうし、だとしたらそれやってみてってことでしょうね。であとは全くね連絡取ってないって、アカウント知ってて SNS 見たりとか LINE のアカウント持ってるんだけど、自分からなかなか連絡する勇気なくてっていう人だとしても、少し勇気出して連絡するまではいかなくても、自分でお相手が見て分かるようなサインを送る、投稿するとか、
自分とお相手にだけ分かるような暗号サインを出していくっていうのが、あなたが今できる一番のベストな方法かなと思うんです。多分あなたは自分が何をしたらこの好きな人が気づいてくれるんだろうっていうところをよく分かってると思うし、うまくできると思うから、自分の力を信じて今できるだけのことをやってみましょう。この人からの動きを待つだけではなくて、あなたの方から少しスパイスを加えていくことによって、この人が前向きに動き出す可能性が高まっていきます。はい、ということで、こちらお選びいただいたオラクルカードからメッセージをもらっていきましょう。こちらのカードなんですが、これね、まずね、癒しましょうっていうことですね。あなたのハートもそうですし、お相手のところにも出てきたこのヒーリング、癒しっていうところもありますね。お互いの癒しが必要かな。あなたが元気だったらお相手も元気、お相手が元気であなたが元気じゃないとか、そういうことはないんですよ。2人ってつながってると思うから、そうですね、多分このお相手がすごく今後悔しているよっていうところを強く出してるということは、あなたも離れてしまったことに対して納得しているところもあるんだけど、やっぱりこのお相手と一緒でがっかりしているところ、後悔しているところもあるんじゃない、たくさんあるんじゃないかなって思ったんですね。2人は、対になっている存在というか、常に照らし合っている存在だから、あなたがもし前向きに検討して動いていくんだったら、この人もそのように反応していくっていうのが出てますね。まずはお互いの気持ち、体、心、癒してくださいね。そしてそうですね、この人ね、すごくね後悔してるとか、そういうことが今現在ね出てるんですよ。離れてしまった時より今の方が強く出てるんですね。だからそうね、そのあなたの方から近づいていってあげるとなおいいんですけど、いやでも私もね今自分自身で動く自信とか勇気とか元気がないんですっていう方は、まずは自分の傷を癒すことっていうのが一番いいかなというふうに出てますね。そしてやはりね、お相手があの時のことごめん、許してっていうことに対してあなたは受け入れるでしょう。受け入れると思うから、絶対許さないとかね、そういうことじゃないと思うから、あとはその制限かかってることがどこにあるのか、多分ピンとくる方、勘の鋭い方だからね、ピンときてるんじゃないかなと思うんですね。ここですね、何を受け入れたらとか、お互いの妥協点を見つけることになるのかもしれないし、この人が実際に動けない原因っていうところを取り除いていくのに時間がかかるのか、何かを認めて受け入れ合っていく必要があるのかっていうところでピンとくる方必ずいると思うから、そこに対してのアタックをしていくことっていうのが出てますね。できれば言い争いをせずに優しく癒し合っていきながら近づいていけるような流れを作り出していけたらいいのかなっていうふうに思います。今回は離れたあの人の今のお気持ち、後悔していること、そしてこの方ね、すごく後悔しているよっていうのをね全面的に伝えてきてくださったので、これから先ね変えていく、変わる、どちらかになると思います。動くか動かないかってことで分かれると思うんですよ。その時にあなたがどう動くかによって、どう流れを変えていくかによってこの人も変わってくると思うので、あなたの今の望みね、あなたがこの人とどうなっていきたいのか、近づきたいのか、今の距離のままでいた方がいいっていう風な結果を出すのか、それによって変わってくると思うので、今一度自分の胸に手を当てて、自分がどういう流れを作りたいのかってことをフォーカス当ててみてください。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、離れたあの人の今のお気持ち、後悔していること、今どう思っているのか、
というのをテーマに見ていきます。よろしくお願いします。早速タロットカードを使ってまず展開していきます。まずお相手が後悔していることや今あなたに対してどんなお気持ちでいるのか、また今現在どのように過ごされているのかとか、そしてこれから先あなたとどうしていきたいのかとか、お相手のことを深く見ていこうと思います。続いてオラクルカード、そしてルノルマンカードを使っていきながら補足的な意味合いでもらっていきます。今7枚カードが出てるんですが、7枚すべてに補足するわけではなくて、ところどころでもらっていきます。まずはワンドの8に対しての1枚です。このカード、そして続いていきます。あとワンドのエースに対しての1枚です。はい、そしてペンタクル8に対しての1枚です。この後カップのナイトに対する1枚ももらっていきます。はい、そしてソードの2番に対する1枚ももらっていきます。はい、こちらですね。そしてあとはルノルマンカードを使っていきます。ルノルマンを使ってもう少し深く見ていこうと思っています。はい、そうですね。まずは同じくワンドの8に1枚もらっていきます。その後カップの10に1枚もらっていきます。ここは続けてもらいます。はい、そしてワンドのエース、カップのナイトについても1枚ずつもらっていって、また同じくソードの2番に対してももらっていきます。ここ全部続けてもらっていきます。はい、これで見ていきましょう。そしてラバーズオラクルから、もらっていきましょう。それではカードを整理していきながら見ていきましょう。そうですね。まず離れた時の
お相手のお気持ちっていうところで見ていきますね。あの時離れてしまった時、ここ1枚しか出していないんですけど、まず迷いのカードです。この方の中であなたと距離を置いて良いのかどうなのか、なんかちょっとね優柔不断だったなっていう風に感じるんですね。なのでもしかしたらその離れましょうって決めたのはあなたの方からかもしれませんし、またはこの人の方から離れようって言ったとしても、この人の中でもなんかこう曖昧な感じっていうのが出てるんですね。だからはっきりと今離れていますというよりは、なんとなくこうつながっているよとか、あとなんかこう曖昧な態度を取ってくるよとかね、そういう方もいるのかもしれないし、この人の中でも迷いながらの選択だったんだっていうのがあるから、なんかねこう現実的じゃなかった関係性なのかもしれないですね、その当時のお互いの関係性っていうのが。なので現実的に考えるんだったらこの関係性じゃない方がいいよなっていうような結果になったのかもしれないし、なんかねこう迷いやすい方っていうのが入ってくるんですね。あとは多分これ決定事項っていうのがあって、こういう風になったから離れましょうっていう感じなんですよ。例えばねこう愛情が冷めたから離れましょうとか、嫌いとか他に好きな人、愛情がなくなったから離れましょうというよりは、何かねもともと例えば恋愛関係じゃなかったようなはっきりとしたね関係性じゃなかったとか、恋愛関係だったとしても離れるに何かこう理由があったんじゃないかなと思うんですね。なんかこう結婚するんだったら私たちの関係じゃないよねとか、なんか将来を考えた時に自分たちじゃないよなとか、またはこの人がなんかね優柔不断な感じがするので、こうなんていうのかな、こう迷う原因があったんじゃないかなと思うんですよ。あなただけっていうわけじゃなかったような、なんていうのかな、なんかねこうふわふわしていて曖昧だった、そんな離れた時のこの人の気持ち、この人の状況っていうのがカップの7番だから、なんかね変化に対応しきれなかったっていうのもあるし、自分の気持ちが追いつかなかったっていうのもあるし、迷っていて決められなくてなんとなく疎遠になっちゃったとかね、なんかこうそういう感じがするんですよね。なんかねあなたのこと好き嫌いとかその 100% どっちとかじゃなくて、なんかあなたもいいなって思ってるけどなんか他のことにも夢中になっていてっていう可能性もあるしね、もちろんいろんなここ選択肢がある中で自分が迷っていたんですよっていうのがもうドンと出てきてるので、それ以上にね深掘りすることないかなと思ってここは追加で出さなかったんですね。離れた時のこの人の気持ちです、特にすごく傷ついたとかすごく怒ってるとかひどくね傷ついてもうあなたと会いたくないとかそういうことではなくて、こうどちらかというとこうなんていうのかな、柔らかい水たまりの中に入っているような感じなので、泥水のような中に入っている感じなので、そこからなんかね僕気がついたらこう離れちゃったとかね、距離できちゃったとか、なんかね曖昧さっていうのが残っています。じゃあ今はどんなこと考えてるのっていうところを見ていきましょうね。で今どんなこと考えてるのっていうとワンドの8なので、なんかねこの方物事を動かしていきたいとか、または自分の力で動かすというよりは、これねそういう展開になったらいいなってことを期待してるんですよ。例えば運よくあなたと出会えたらいいな、街角でばったり会えたらいいなとか、あと2人をつなぐ共通の友達とかがいて、その友達の提案があってグループで飲み会があってそこで再会できたらいいなとかね、そういうようなお気持ちがあるかなと思います。自分から動かないとかではなくて期待してるっていう方が強いかもしれないです。今現在ですよ。今現在は先は違うんですけど、今現在じゃあどう思ってるのってことに対しては
そう、なんかね、気持ちが追いつかないよっていうのがとにかく強いですよね。離れてしまって今現在迎えていて、離れてしまった時も当時のこともそうだし、今現在もこの過去のこと、離れてしまった時のことを考えると、なんかね、自分の意思じゃなかったんだよなとか、あとなんかちょっとしたズレとかでこういう離れてしまうっていう大きなことになると思わなかったんだよなとかね、そんな風に伝わってくるんですよ。自分のせいじゃないし、あなたのせいでもないしって、なんかね、誰々のせいとかではなくて、原因は違うところにあるっていう風に伝わってくるんです。なんかちょっとした迷いとか優柔不断さから来てしまったことで、まさかね、離れてしまうと思ってなかったんだよなっていうのが伝わってきます。まだいろいろと追いついていない、整理できていないっていうのがあるから、あの時例えば喧嘩したからあれが原因だったんだなとか、例えばね、自分に好きな人ができちゃって、もう明確にもうこのあなた以外に好きな人ができて、その人と付き合いたいからお別れしましょうとか、なんか明確な理由っていうのがないまま離れちゃって、今もねその時のことを考えるとちょっとモヤモヤ残るかなって、この人の中で今何してるっていう風に聞くとそういう風に入ってくるし、気になるのがここにある指輪のカードなんですね。で、そして私が思うに、この人結婚っていうワードに対して何かね考えていたことがあったんじゃないかなと思ったんです。それはあなたと結婚っていうのを視野に入れて交際していたんじゃないかなと思ったんですよね。それは結婚の話とか持ち上がったり、またはね、結婚じゃなくてもずっと一緒にいられると思ってたとかね、そういう気持ちだと思うんですよ。一途に、あなたのことを思っていたんだけど、離れちゃった。なんでだろう。で、自分のせいでもないし、あなたのせいにしてるわけじゃなくて、ここね、なんかね、この人の中ではうまく説明できないようなことがあるんだっていうのが入ってきています。で、後で深掘りする可能性ももちろんあるので、じゃあ今この人から見てあなたってどういう風に見えてるっていう風に出ると、ここなんですね。ペンタクル8。今でも近くにいるんじゃないかなっていうのが、感じるんですよね。で、中にはいろいろと環境が変わったりとかしたかもしれないけど、今でも連絡取り合ってるよとか、そんなにね疎遠になってるようなイメージが湧かないんですね。で、伝わってこないんですよ。日々あなたを感じてるよっていうのが伝わってくるから、例えば同じ会社の中にいてとか、同じグループに所属していてとか、またはSNS だとしてもアカウントつながってるとかね、同じコミュニティの中に所属していて、あなたが毎日どんな生活を送ってるのかってなんとなく知ってるよ、伝わってるよって、毎日頑張ってること、あなたが今取り組んでることとか知ってるよっていう風に入ってくるんですね。そうですね。なんかあなたに対して悲しい気持ちを抱いていたりとか、今あなたが辛そうにしてるなとか、元気がないなとかね、で逆にね元気いっぱいだなとか、そういう風なことじゃなくて、何かねあなたの日常を垣間見てるよっていうのが伝わってきます。だから近くにいるって言ったらいるんじゃないかなって思うんですね。物理的に距離が離れてるとかじゃなくて、なんか同じコミュニティの中に属しているように感じたんです。そしてその他ね、見ていきましょう。この人が今現在あなたと離れたことによって後悔していること何って言ったら、ここなんですよね。カップのナイト、集中のカード、ユリのカードっていうことで、まず一番後悔していることっていうのは、自分の気持ちはっきり伝えられなかったっていうのがあるんです。だから中にはあなたとね結婚とか、例えばこれ結婚だけじゃなくて、交際の申し込みとかね、プロポーズ、告白とかね、そういうことに関して自分の方からはっきりと伝えることができないまま、なんとなくね疎遠になっちゃったとかね、本当の自分の気持ち、あと誠意を見せることができなかったとか、
あなただけに集中して2人の関係性を育んでいくことができなかったとか、それが後悔していることに入ってきてるんですね。中には曖昧な関係性ではっきりと恋人関係じゃないのに体の関係性を持ってしまったっていう方もねいると思うんですよ。でなんとなく離れていってしまった、疎遠になってしまって、だけどね会社は一緒だったとか、同じコミュニティに属していたりとか、どことなくつながってるんだけどっていう風にね、なんか曖昧さっていうのを感じて、だけどこの人の中で本当に伝えたかったことっていうのは、2人の関係性を始めたかったことってあるんじゃないって。これね、体の関係性を持つ持たない関係なく、もっとね仲良くなっていけたんじゃないかなとか、はっきり言ってしまえば結婚を視野に入れていて告白しようとかプロポーズしようって決めていたんだけどね、思ってるだけでそれを具現化することができなかったことを後悔してる。迷いです。なんかね告白しようって思っていたんだけど、実際じゃあそれを行動に起こせたんですかって言ったら起こせなかったんです、だから離れちゃったんですって。前よりも今の方が関係離れていて、なんかね告白したいとかプロポーズしたいっていうような気持ちがあったのに、結婚を視野に入れていたとか、あなたと付き合いたいとかね、一緒にいたいっていう気持ちがすごく強くあったのに、っていうか今でもあるのに、それをあの時なんでああやってはっきりと自分は伝えることができなかったんだろうとか、そうですね、あなたと恋愛関係になりたいっていうのももちろんそうだし、ね、あと体の結びつきっていうのももちろん望んでいたんだけど、集中できなかったんですよね。これがすごく後悔してることです。で気持ちもちゃんとあったんだよって、もっとねバランスとって2人でうまくやっていけたらよかったのになっていうのがすごく後悔してることとして入っている。そしてこの離れてしまった時、これ集中力不足で後悔してるところに集中のカードが入ってるから、やっぱり迷いですよね。一本に決めて動けなかったとか、この人の中でなんかね曖昧っていうのがどうしても伝わってくるかなっていう風に入ってきています。集中できなかったことはあるんじゃないのかなって思いますね。例えば、告白するにしてもタイミングが合わないとか、この人の中での決断力ですよね。そこに問題があったんじゃないかなと思うんですよ。でそうやってやってるうちになんかね今距離できちゃったなとかね、そういうことを考えているこのお相手っていうのが出てきてるし、そうですね。でこの人がこの後ね見ていきますね。あなたに伝えたいことっていうのも見ていく。その前にこちらですね。じゃあこれから先の未来ってこの人あなたに対して何か働きかけしてくるんですかって言ったらしてくるんですよ。そう自分の思いを形にすると思います。そして後悔していることをもう後悔したくないから動くんだっていうのが入ってきてるんですね。そしてまだ恋愛関係じゃなかったんだよっていう方ははっきりと恋愛関係になるんじゃないかと思うんです。告白、愛の告白、プロポーズで結婚を視野に入れてお付き合いしていたんだけど、なんかね今距離できてるよっていう方ははっきりと結婚っていうワードが出てくるとか、プロポーズのそれに近いようなもうはっきりとした言葉、もう曖昧じゃないんだよとか優柔不断なこの人じゃないんだよっていうところを見せてくれるような未来っていうのが出ています。後悔したからこそね、だからこそそれを今形にするんだっていうふうにこの人今考えてますね。で物事をそうだな、急激に動かしていきたいっていう気持ちもあるし、そうなっていったらいいなっていう期待もあるし、だからちょっとね、なんて言ったらいいのかな、ふわふわしている人だなっていう風に私は感じたんですね。ロマンチックで優しくて、どこかねつかみどころのないような、またそれがね逆に魅力的なお相手なんじゃないかなっていう風にね、チャーミングな方っていう風に入ってくるんですけど、一方では優しくてふわふわしてるがゆえに決定打にかけるような方っていうのがあるから、自分で決めて動くまでが遅いのか、それともなんかパッて決めてパッて動いてほしいんだよねっていう風に思っているあなたと
マイペースなお相手とこの決断っていうスピードの違いがあったのか、あなたから見たらこのお相手ってちょっとこうふわふわしてるというか、それも逆にいいんですけどね、そういうところもいいんだけど、なんて言うんだろう、この人の気持ちっていうのもあなたも感じていたと思うし、だけどなかなか進展しないこの関係性とかね、なんとなくこうお相手が私のことちょっと好きなんじゃないかなとか、好意あるんじゃないかなとか、視線送ってくれてる気がするって思ってるんだけど、なかなか進展しないとか、そういう感じがしました。別にね、ふわふわしてるのが悪いとか、決断できないのが悪いってわけではないんですけど、この人の中で後悔してることっていうのはそこっていうのが出てますね。でもね、はっきりとそれは自分のせいなんだとか、自分の性格がねふわふわしてるというか、なんていうのかな、悩みやすいとか優柔不断な性格してるなっていう自覚があまりないのかもしれない。この人どうなのかな、ちょっとそういうところではつかみどころがない方なのかなっていうふうに感じます。本当のところを何考えてるかちょっと見えづらい方なのかなと思うんですけど、胸の中に秘めてるものって本当にはっきりしていて、それをね表面に出せばすごく分かりやすい方なんだなっていうのは分かるんですけど、なんかね、表面がオブラートに包まれていてうまくこう見えないんだけど、芯がすごくしっかりしてる人、その芯を見えたら、オブラートの中を見ちゃったらめちゃくちゃ強い光が出てるとか、もう自分ここからこういうふうに思っていて動きませんとか、こう決めてるんですとか、そのオブラートを突き破ってくれば関係性ってもっと分かりやすく変わっていくのになっていう、ちょっともったいないなこの人っていう感じがね、この優柔不断なところから見えています。すごく純粋な気持ち持ってますよ。持ってるし、あなたとこれから始めていきたいんだっていう気持ち、これが後悔するところにある。あの時ああいう風になんかこう、なんていうのかな、曖昧とか優柔不断とか、そういうことを表に出さなくて、本当の真の部分ね、自分の本当の気持ちをちゃんと伝えていれば今頃違っていたはずだっていうふうに思ってる。これが後悔していることに含まれてるんですよね。この人からのメッセージなんです。始めていこうって。そしてフリーダムのメッセージも入ってるんですね。自由を表すカードで殻から、つまりオブラートに包んでいたものを、自分の本当の真の部分ですね、これをその表面をね突き破って自分の気持ち伝えたいんだっていうのをすごく強く出てるんですね。この人のメッセージ、そしてこれから先動いてくるって言いましたよね。後悔してることを形にしたいから動くんです。はい、だから曖昧にしているとか優柔不断で離れちゃったとか、そこに対して本当はね決めたいことがあったんですよ。言いたいことがあった、伝えたいことがあった、それを伝えるんだっていうのがもう出てきています。自分が強く思ってること、願ってること、もう迷わないよとか、もうね自分は周りを気にしないよとか、臆病にならないよ、きちんとあなたと向き合って自分の本当の気持ちを伝えるんだっていうふうに伝えて、そしてあなたとこれから作り上げていきたい。なんかね、スロースターターっていう風にも感じるんだけどね、一見ね、まさかねそんなこと考えていたのっていう風に見えないかもしれないけど、実は心の中で突き破っていきたい強い思いとか、誠実な気持ちとかっていうのが本当はあるんですよ。この人他力本願なんじゃないとか、揺れやすい人なんじゃないとかっていう風に見えていたかもしれないけど、実は違うんですよね。心の中って燃えるようなとか、私はこのように伝えていきたいっていうことがちゃんと見えていて、ただそれをうまく伝えられなかったっていう感じかなと思います。もちろんね、伝えられなかった原因がどこかにあったんだと思うんですけど、はっきりとこれっていうのがなくて、例えばね、距離が離れることになったからとか、嫌いになったからとか、気持ちが感じられないからとか、明確な理由っていうのがなくて、なんかねこう掴みどころがない感じで、こう距離が離れちゃった、気がついたら音信不通っていうか、連絡がねなんか頻度が減ってきたなっていう風な感じがするようなお二人なのかなと思ったんですね。この人
人の中では変わらずね、ずっと動かしていきたいもの、伝えたいものっていうのがあって、それは出てきていますね。でこれから先の未来なんですけど、この人の方から動いてきます。で中には例えば同じ職場にいるとか共通の知り合いがいるっていう方は、まずは共通の方々、チーム、グループ、みんなでまず一緒にお食事したり遊んだりとかする機会をこの人が作るか、もしくはそういう流れになると思う。なのでこの人と実際に顔を合わせるとき、もしくは連絡し合うときが近い未来にやってきます。この人もね、ウェルカム状態だから、あなたに会いたくないとか気まずいとかではなくて、もうそういう機会があるんだったらぜひとも参加しますっていうぐらいの勢いだから、であわよくばそこであなたに話しかけて、そして自分の本当の気持ちを伝えていくんだっていうね、気持ちがすごく強いから、それは絶対ありますね。なので今疎遠になっていて連絡取れないとか、取りづらいっていう方、会いづらいっていう方は会いますね。連絡来たりとかあったりはします。でこの人もいやいやではないです。本当に会いたくてっていうのが伝わってくるし、届けたいっていう思いがすごく強いんですね。あと仲良くやっていきたいっていうのがあるから、もし再会したりとか、普段日頃ね、同じ職場とかで会ってるっていう方だとしたら、会社の飲み会とかがあった時に2人きりになれたりとか、隣になって話しかけられた時に、嫌な顔せずにね、いつも通りにこやかに過ごしてくれるとすごく嬉しいなっていうのが伝わってきます。この人の方から、積極的にあなたの近くに寄ってきたりとか、会いに来たよとか、連絡したいなと思ったから連絡したよとか、そういうことがあるんじゃないかな。元気とかね。ただその元気とかっていうぐらいの距離が離れてるような感じがしないので、生活圏内の中にいるとか、定期的に会うような関係性なんじゃないかなと思ったんですね。ただその前の関係性より今の方が疎遠になってる。だからこのテーマを見てるんですよね。離れたあの人の今の気持ちっていうことで見てると思うので、前より離れちゃってるんだけど、ただそうですね、日々の生活を見てる感じがするので、その実生活で一緒にいなかったとしても SNS でやり取りしてるよとかね、何かしらのつながりがあるように感じました。そして共通の知り合いも多いように感じます。その方々の力添えというか、流れがね、この2人の背中を押してくれるので、この好きなお相手がじゃあみんなで飲み会開きましょうかとかっていうのを提案しなくてもね、そういうことしなくても誰かがそういう話を持ち上げてくれて、じゃあっていう感じの流れでね、うまく流れが整っていきますよっていうのが出てきてますね。だからこの人から動く動かないじゃなくて、もうはっきりとこの人から動く、または流れがそのように流れて、この人も積極的に流れに乗ってくるっていうのが正しいかなと思います。はい、では、見ていきましょう。後悔してることね、もったいないよねっていう風に思ってますね。いや、もったいないことしたなって、あの時ちゃんと伝えていれば今こうやって疎遠にならずに済んだのになとかね、あなたとの未来をなんかもっとね、現実的なものとして捉えていけたんじゃないかなっていう風にね、タイムマシンがあったらこの時に戻ってね、あの時の自分に言ってやるんだって、お前もっと集中しろよってあなたのことに、あなたに告白する気持ちを伝えるとかね、なんかバシッと決めろよっていう風にあの時の自分に言ってやりたいんだっていう風に出てきていますね。ただちょっとなんていうのかな、オブラートに包まれた方っていうのが入ってくるから、一見ちょっと何考えてるか分かんないなって思う時もたまにあるような方なのかなっていうのは入ってきます。はい。ではそうですね、この方からのメッセージも続けて見ていきましょう。信頼を表すカードが入ってくるんです。そして、トランスフォーメーション、変容を表すカードですね。すごい素敵。ギュッとしたいのかなっていうのが入ってきますね。自分の思いを伝えて抱きしめ合いたいんだっていうのがね、入ってくるかな。
なんだそこにね嘘偽りない自分の純粋な気持ちっていうのがあるから、それを伝えたい。そして手紙のカードが入ってるから、手紙がまず来ますね。手紙が来るっていうのは一報が届くっていうことです。なのでメールが届くとか DM が来るとか、まさしく招待状で、例えばね結婚式の招待状が来て共通の知り合いが結婚するのでっていうことで集まるのかもしれないし、何かしらお知らせが来るよっていう風に出てきています。だから信じられない時とかあったと思う。今まで本当にこの人って私のこと好きなのかなとか、なんかね曖昧な感じがするけどどっちなんだろうっていう風に思ってた時もあったと思うんだけど、見えなかったところをこれから見せるようにしていくからって、動いていくからっていうのがもう出てきているから、もうね後悔でもう辛いとかじゃなくて、もう今度から自分を打ち出していくんだっていうね強い気持ち、信念っていうところがすごく出てきてるから、それを形にするんだっていうね、その強い思いが出てきてるので、自分の気持ちを伝えるとか、もうこれ以上我慢しないよとか、あとそうですね、今まで足りなかったものとかに対しても足りるようにしていく、っていうところが出てきています。例えばあなたがこの人に対して、好きな人お相手に対して足りないなって思っているところ、例えば気持ちが見えないとかね、そういうところは見せていくっていう風にね、この人が動いてくるし、はっきりとこの人の方から動いてきます。気持ちをうまく伝えられなかったこと、もともとそういう性格なわけじゃないと思うんですけど、だってもともとねそういう性格だったらガラッとね変わることってそうそうないと思うので、もしねそういう性格もともと分かりづらいなとか、なかなか本心言ってくれない人だな、だとしたら頑張ってね努力して自分を変えるんだっていう強い気持ちで、あなたにちゃんとぶつかっていこう、気持ちを伝えていこうっていう風にね変わるんだと思います。でもねそうかもしれないですよね。この人の中でもともと自分の本心なかなか言えない人なのかもしれないですよね。または、特にねそういうわけではないんだけど、この離れた時のこの人の環境ですよね。環境的になかなか会えなかったとか、あなたから見てちょっと優柔不断な感じに見えた、ぐらついてるように見えたっていうことだから、この人自身の環境も多分そうだったと思うので、何かとそうですね集中できなかったことを後悔に思ってるから、あなたと二人きりの時間をなかなか持つことができなかった何かがあったんだと思います。それはどちらかが悪いとかじゃないっていうのはこの人が言ってるから、例えば仕事がすごくぎゅうぎゅうに詰まっていて、上司から頼まれていたものがすごく山積みで、まずこれを片付けないとあなたとデートする時間がないぞっていう風な感じでこの人がやっていて、それがね一見あなたとかあなたの周りの人から見たらこの人が曖昧な感じっていう風に見えていたのかもしれません。余裕がなかったとかね、でも足りていなかったものはこれから満たしていくよっていうのが入ってくるし、過不足なところ、過剰に働いていたところはバランスとって少しね減らしてバランス取っていくし、足りていないっていうところに対してはプラスの方にしていって、それもねバランス取ってやっていくっていうのが伝わってくる、もう入ってきてるから、この人からの動きっていうのがあります。じゃあ私ってどうしてればいいのかなっていう風にね言うと、もうこれはカードを出さなくても出てきています。信じてください、信頼してください、このお相手を、このお相手の気持ちをっていうところ、そしてあとは仲良くやりたいっていう気持ちが伝わってくるので、あなたがこのお相手と仲良くやっていきたい、仲を深めていきたい、2人でこうやって最終的にはこうやって抱きしめ合うような関係性なんです。いきなりはこのようにならないかもしれないんだけど、まず初めの第一歩っていうのをこの人が踏み出してくるから、その時に受け入れ体制を取っておくとか、まずは周りで、みんなでお付き合いするっていうようなところからまた始めてもいいかなっていうところでやっていくと、また大きく変わっていくんじゃないかなと思います。はい、ではお選びいただいたオラクルカード、こちらからのメッセージです。これは再生を表します。そうですね、復活ですね。
新しく生まれ変わる、この変容のカードも出ていたので、もう復活再生するにしてもより良い関係性やより良い形になるんだよっていうことですね。もうシンプルにこれ再生っていうカードが入っています。多くは語らないよということなので、ただね、シンプルながらにも分かりやすいですよね。ということは、この人が本当の心の中に持っているものってとてもシンプルなもので純粋なもので、それを出してくるということはシンプルに受け取るっていうこともそう、分かりやすい形で伝えてきてくれると思います。今回は離れたあの人の今の気持ち、そして後悔していること、今あなたのことについてどう思ってるっていうことについて見ていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは3番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、離れたあの人の今のお気持ち、後悔していること、今あなたのことをどんな風に思っているのか、こちらをテーマに見ていきます。よろしくお願いします。ではタロットカードを使って展開していきます。あの人のお気持ち、離れてしまった時から今現在、そしてこれから先のことについて深く見ていきます。それではこちらの部分に、ルノルマンカード、オラクルカードを足して法則でもらっていこうと思います。まずはオラクルカードで気になるところ補足もらっていきます。そうですね、まずこの強行のカードのところに1枚もらっていきます。はい、1枚誕生のカード。そうですね、そしたらあとはこちらのシックスオブペンタクルス、ここのカードに補足でもらっていきます。カードのところには太陽ですね。で、あとは、そうですね、そのペンタクル4番のところに1枚もらっていきます。ペンタクル 4番のところには展望のカード。そしたらこちらのノルマンカードを使ってさらにもらっていきます。で、チャリオットのところに1枚、ペンタクル4番に1枚、まずこの順番ではい、淑女のカード、そしてハートのカード。はい、ではソードの8に1枚もらっていきます。はい、ごめんなさい、こちらのルノルマンカード、以前の動画でもご指摘あったんですが、28番と29番、本来であれば28番が紳士で男性の絵柄、
そして29番が淑女で、女性の絵柄として描かれているんですが、このヒーリングライトルノルマンカードは28番男性の絵柄と女性の絵柄、そして29番は同じくね男性の絵柄と女性の絵柄とそれぞれ2枚ずつ入ってるんですね。そしてどのカードが出ても28番は紳士、29番は淑女として見ます。今説明していくんですが、なぜねこの男女それぞれのカードが入ってるかって言ったら、それはそのセクシャリティのところに対する、意味合いが込められてると思うんですけど、男性だからとか女性だからとかそういうものを枠組みをね外すために2枚ずつ用意されてると思うんですけど、今回この占いで見ていくときは28番は紳士、29番は淑女、どんな絵柄が出てもそのように見ていきます。私の占いで言ったら29番はあなた様で28番がお相手ということで見ていきます。でこの女性のカード絵柄シルエットではあるんですけど、そのように見ますよっていう説明をしたんですけど、これねもうねカードを足さなくてもう見えてるかなとは思います。でこれから先どうなっていくのかっていうのも見えてるんですけど、そうですね、お相手が後悔してることで1枚もらっています。お相手が後悔してること、そしてあともう1枚もらいましょうか。喧嘩しましたかっていうのが出てますね。喧嘩したことを後悔してますよ。喧嘩というか、言い合いかもしれないですね。意見のすれ違いとか対立とかね、ぶつかり合い、あとはその嫉妬したしなかった嫉妬したってことかな。やきもち焼いちゃった、束縛しちゃったとか、すごいですね。ルノルマンカードではライダーのカードはウィッシュカードって言われてるんです。タロットだとカップの9がウィッシュカードで、今回2枚揃ってるんですよね。ウィッシュカードが2枚来た。そして太陽のカードも入ってる。流れていきますよ、大丈夫。ハートのカードも入ってるし、チャリオットも入ってますよね。そう、あれじゃないですか、メールのやり取り、 LINE のやり取りとか、喧嘩、もう本当に喧嘩っていう感じかな。で言い合いになって距離置いてる、別れちゃったとか離れちゃったっていうのが多分多くの方がここに該当するのかなと思います。お相手の方がもういいよっていう風にしてあなたの元から、出ていっちゃったというか、遠く離れていっちゃったとか、なんでかって言ったら、多分ですけどあなたの方がお相手に何かとこう言うことというか、なんか自分のね溜まっているものとかをぶつけちゃったりとかしたか、もしくはね、なかなかあなたが自分の思ったことをお相手に言えなくて意思疎通ができなかったか、どっちかかなと思います。なのでお相手の方がもう先行っちゃうねっていう風な形で言っちゃったりとかで、あなたは逆に動けなくてっていう風な感じで、そうですね、お相手のことを束縛してしまったのかっていう風に感じるかな。それがその時のお相手はね嫌だったんだって。でもねここで、紳士淑女ハートっていう風に並んでくると気持ちあるんですよね、お互い。あるんですよ。そしてお相手が今現在ねどう思ってるのかって言ったら、あなたのことを考えてるんですよっていう風に入ってるんですよ。そしてチャリオット、これも分かりやすいですよね。向かっていきたいっていう風に、喧嘩している方だとしたら今仲直りに向かっていきたいんだって、本当はあなたのことを考えてるんだよっていう風にね入っていますし、あなたもお相手のことを考えていますよね。紳士のカードが出てるから、お相手はあなた、あなたはお相手、お互いがそう感じているし、ちょっとずれていただけっていう風に、そのちょっとって言い方どうなのっていう風に思われちゃうかもしれないんですが、でもねそうやって後々全て丸く収まった時に、あの時のことね、噛み合わなかったことあったけど、本当はねお互い向き合ってるし、こうやって向き合ってるし、ハートっていうのが出ているから、この人からの愛っていうのが戻ってくるっていう風に
今聞いてしっくりくる方もいれば、この人からの愛情を告げられてこれがピンとくる方もいると思う。この人が本当にあなたのことを愛していて、ハートのカードです。で、そしてこれから先この人じゃあ動いてくるんですかっていうふうに聞いた時に、愛情をね変わらず持ち続けているよ、そしてこれから先未来のことをね望んでいるんですよっていうことがここで出てきているんです。ただし動くかどうかっていうのはこの人からね動くかどうかっていうのはちょっと待ってくださいね。で、そしてこれがその後悔していることなんです。お相手が後悔していることで、まず仲直りするチャンスを失っちゃったとか、例えばお互い感情的になっちゃって、その時の衝動的な発言とかによって、そうですね、ちょっと今行き違いが起きているとか、距離が出る、そうですね、冷却期間を置いてるとかだと思うんですね。まずこれが一番の原因だし、後悔してることです。強く言い過ぎちゃったなとか、突き放しちゃったなとかね、そういうことですね。冷たくしちゃったなとか、そういうことを、後悔してますね。そうですね、オラクルカード、ラバーズオラクルを出してみていきましょう。そのね、あまりにもお互いのこと思ってるし、ハートのカードとかチャリオットとか、あとウィッシュカード2枚とかも出てきてるので、ラバーズオラクルをすっかりと出さない前に話し始めてしまったんですが、出していきますね。そう、まずはウェイト、待つっていうカードがここに入ってるのと、これはそうですね、お互いがお互いを補い合うっていうカードが入っていますね。そうですね、まずはウェイト、ウェイトのカードが入っているので、ウィッシュカードは2枚入っているので、未来は明るいし成功を表す太陽のカードも入ってるから、喧嘩して今離れていますとか、何か問題があってその問題について話し合っていてなかなかうまく進みませんっていう方は、愛情を確認し合ったりとか仲直りすることによってまた再び元に戻るとか、今以上にいい関係性になっていけるっていうことはもう出てきています。そしてチャリオットのカードとライダーのカード、動きのあるカードが入ってるから、このお相手から動く可能性もすごく高いし、あなたたち、そうですね、あなたたちっていう風になってしまったんですけど、この2人がね向かい合ってるので、どうしてもやっぱりね2人の気持ちって揃ってるんですよね。本当はね、ちゃんと愛っていうところあると思うので、また2人のね愛情を確認し合える時、そして2人の道がまた一緒に道を歩んでいく時っていうのは必ずも訪れるんですけど、ただちょっとだけ時間はかかるかなっていう形でウェイトのカードが入っています。落ち着いてねっていう感じで入っているので、まず焦らないことっていうのがあります。これはね、そのお相手もそうだし、お相手の方が動きのあるカードが入ってるからそうなんですけど、あなた自身に対しても言えるかもしれません。落ち着いてって。そしてお互いの足りないところを補い合っていく関係性だから、2人はだからお相手がスピード感のある人で速くて追いつけないわっていう方だとしたら、そこを補い合ってうまいバランスをとって2人でこれから歩んでいけるようになるとか、あとお相手の方が口が例えば達者で結構ねズバズバ物を言う人で、私いつも傷ついてるんですよって方だとしたら、お相手が優しくなって、そしてあなたも打たれ強くなるというか、ハートが強くなって、お相手がこういうねストレートに言う人で、本当はそこに悪意がないんだってことをちゃんと理解することができて、お互い理解し合って補っていって、うまくこれから進んでいけますよっていう風に出てきてるんです。お互いの足りないところやぶつかり合っていたことを補っていく相性だし、未来もそうなっていきますっていうのが出てきている。そしてその補うっていう意味では、このペンタクルの6番も同じようなことが言えるんじゃないかなと思うんですね。バランスが取れる、調和に向かってっていうことで、与えるだけじゃないしもらうだけでもなくて、どちらもうまいバランスが取れていくようになるよっていうのが、このお二人の恋の未来というか、この先どうなっていくのかって言ったら、ここですね、釣り合いが取れていくよっていう風に出てきているし、今
今悩んでることいろいろあるかもしれないし、離れてしまって悲しいなとかね、辛いなとか、動けない、なんて話しかけたらいいかわからないっていうふうに思っているかもしれないけど、これから先明るい未来になっていく。なぜだったらもうカードがね全て証明してくれてるんです。うまくいきます、成功しますっていう太陽のカード、そして願いを叶えるために向かっていく、自分で向かっていく、お互いが働きかけていく動きのあるライダーのカード、そしてこれもねチャリオット、この先どうなるかわからない、だけど勇気を持って、そして自分が進みたいって思うから進むんだっていうチャリオットのカード、お互い向き合っている紳士淑女のカード、そして願いは叶うと言われているウィッシュカードのカップの9、真実の愛を表すハートのカード、このようにカードが全てね並んで出てきているので、たとえ今うまくいかないなとか、この変化の波に乗っていけないとか、どう対応していいかわからないっていう方がね多いかもしれない。だけど未来はこのようになっているから、これからうまくいかなかったことに対しても補い合って2人でやっていけるんだっていうふうに自信持ってねっていうふうに言われています。はい、なのでそうですね、このお二人のじゃあお相手の方から動いてきてくれるのかなって言ったら、確かに今すぐにでも動きたいよっていうチャリオットのカードは出てるんです。じゃあこれから実際に動くんですかっていうと、すぐに仲直りするっていう感じにならないんですよ。ってなりますよね。ここまで来てってなるかもしれないけど、これはそのお互い意地を張っちゃうとか、特にお相手かな、意地を張っちゃって素直になれないとか、最終的にはねこのようにね仲直りしたりとか、成功のカードも出てるから、2人が望んでいることが叶うし愛し合うっていうのがもう出てるんだけど、なんかだからといってこの人がじゃあすぐにパッと変わって素直になってごめんねって言ってきてくれるかって言ったら、素直になるまでに時間がかかるかもなっていうのは出てきていますね。これは出てるかな。なのでじゃああなたの方から動いていけばいいの、どうすればいいのっていうところにシフトチェンジしていこうかなって思っています。そうですね、なんかねそうですね、例えば喧嘩の理由っていうのもいろいろあったと思うんです。喧嘩というか、そうですね、2人が離れてしまった原因、そしてお相手が後悔していることとかについても、ここね誕生のカードとかも入ってるし、例えば2人がお付き合いしていて、新しい関係性、次のステージ、そろそろ同棲しようかとか、結婚しようかとか、両親に紹介するしないとか、そういうところで行き違いが起きたとか、またはお互いの立場っていうところもあったかもしれない。恋愛関係、または恋愛関係じゃなくていい感じだったんだけど、だけどねそれが恋愛関係としてはっきりと成立する前に離れちゃったとか、それはそうですね、なんかこう意見の食い違いがあったとか、愛が始まる前にぶつかり合っちゃって今ちょっと意地を張ってるような状態なのかもしれない。お相手の後悔する気持ちとしてもうちょっと優しくしてあげればよかったなっていう風に入ってくるんですね。そしてお相手からのメッセージっていうのもお互いが足りないところを補い合いながら、お互いの願いをね2人って通じ合ってるよねっていう風に入ってくるんですよ。であとは素直になるまでちょっとウェイトね待ってねっていう風に言われてるから、まず焦らずゆっくりとっていう風に入ってきてるんですね。なので待ってねって言われてるということは、あなたの方から何かを働きかけるというよりは受け身でいてもいいんじゃないかなって思うんですね。強いて言うんだったら、例えば私が思うのはメール、LINE、SNS、DM の頻度を1回見直してくださいっていう感じで入ってますね。どこかで過不足、行き違いが起きている可能性があります。それが元々の2人が離れてしまった原因でもあると思うんです。例えば常日頃連絡取り合っていないとあなたの方が不安になっちゃうんですとか、お相手的にはいやそこまで連絡取り合わなくても気持ちちゃんとあるしっていうところでこの方はね
言葉がなくても通じるものを感じていたのかもしれないけど、あなたは言葉がないと不安っていうふうに思っているのかもしれない。そこで食い違ったっていう可能性もある。だからその子ですね、その連絡頻度かなと思います、一番は。であとはそうですね、例えば言葉にしてくれないと安心できないとか、例えば君だけだよとか好きだよとか言ってもらった方が安心する。それは誰でもそうなんですけどね。でもこの人はそれが言葉じゃなくてもいいじゃんっていうタイプだったのかもしれないし、あんまりそんなにギチギチに言わないでほしいなとかね、たくさん言われて困っちゃうなっていうところがあったのかもしれない。その離れた時はね、離れてしまった時はお互いの気持ちとしては、あなたとしてはもっとこうしてほしいなっていうような思いと、お相手的にはそこまでこだわんなくてもいいんじゃないかなっていう気持ちと、そういうところがあったと思う。でも根本的に2人って向き合っているところとハートのカードはねありますからね。今あなたにできることはそこの見直しかなと思います。連絡頻度とかメールのやり取りとか、例えばね、このお相手が例えばですよ、異性の友達がたくさんいて、友達とのやり取りが多くて不安になっちゃうとかっていうあなたかもしれないし、それをどこまで許せる許せないとかでね喧嘩したのかもしれないから、あなたにとってどこをね取っていこうっていうところを見直しするといいんじゃないかな。ただお互いね足りないところを補っていけるよっていうお相手のメッセージも入ってるから、そこまでね気を使ってああしなきゃこうしなきゃって思わなくても自然とまとまっていくんじゃないかなと思っています。ではお選びいただいたオラクルカードからメッセージもらっていこうかなと思いますね。ここまでねウィッシュカード出てるから、お互いが補っていって本当のね仲直りしたいとかまた近くに行きたいっていう気持ちはね叶えられますから、あとはこの人が素直になるのを待つだけでもいいと思うんですけど、なんか不安な感じしますか？大丈夫。なんかお互いが自然と歩み寄っていける気がするので、この人からそうですね、今すぐにでも仲直りしたいっていう気持ち、そしてこれから実際じゃあ動くのかっていうところに対してペンタクル4番なんですよ。なので強い気持ちが持ってて、その強い気持ちを持っていながらも、その気持ちを抱えて重い愛情を持って動いてくるのか、待ってね、動くまで待ってねって言ってるのか、もうちょっと補足でもらいましょう。ソードの5番、なるほど、まだちょっと時間がかかるねっていう風なのは出てきています。ソードの5番だから周りの人が関係してくる可能性もあります。中にはねお互いの気持ちはちゃんと通じ合っているんだけれども、なんか環境を整える必要があるなっていうのはありますね。そうですね、だから動けないとかっていうのもあるかもしれない。あとちょっとコミュニケーションかなを潤滑にしていく必要があるかなと思います。もし本当にね、例えば誰かと連絡取り合ってるんじゃないのとか、例えばすぐに返事くれないと困るんだけどとか、そういうことを連絡のやり取りとかで揉めたよっていう方に関しては、本当にそのコミュニケーションのやり方っていうところに対して今一度お互い考える必要があるかなっていうのは出てきています。そこがねしっかりと整っていけば、あとはもう今もう向き合ってる状態だから、それをそのまま自然の流れに任せていけば、おのずと2人の距離は近づいていきます。今離れているけど近づいていく。そしてそうですね、環境が整うのが早ければもうすぐにパッてまた元に戻るし、ここかな、もう少しもらいましょうか。ソードの5番、例えば周りの人が関係しない、異性の友達がどうのこうのとか、異性同性関わらずね、周りの人がどうのこうのとか、気になるんじゃないとか、他にいるんじゃないとか、そういうこと何にもないよっていう方だとしたら、でも対立のカードですからね、ソードの5番はあなたとお相手の喧嘩そのもののことを表している可能性もあります。それをこの人たちというかこの人がどう捉えていくのかっていうことで、カップの2番、
なんかね、喧嘩っていう感じで入ってきますね。対立、とか意地の張り合いとかで、それがそのお互い素直になっていけば、心を開き合っていけば、本当のところって向かい合ってるし、カップの2番だからね、2人のパートナーシップってところでお互い感じてるところちゃんとあるはずだから、あんまり意地にならないで、あなたもお相手もっていうところで、じゃあ私から働きかけていったらいいんですかとかって、言った時にそれでもいいと思うんですよ。どちらからともなくね、ウィッシュカード2枚入ってて、カップの2番も入ってるし、愛情のカードも入ってましたよね。だからあなたの方から、私ってこういうところあったわとか、コミュニケーション見直してみて、なんかね、例えば逆にね、放任しすぎていたわっていう方もいるかもしれないですよね。もうちょっと構ってよっていうふうにお相手が思っていたかもしれないから、そのあたりでお互いが修正かけていけば、おのずと自然にまとまっていくよっていうのが出てるから、何枚出してもそんな感じで出てくるので、そう意地を張ってしまって、もう絶対自分から謝らないとかではなくて、折れてみようかなでもいいと思うし、そのあたりのバランスうまい加減でやってみてください。できると思う。消極的になりすぎていたなっていう方は自分の気持ちを出していけばいいし、出しすぎていたなっていう方は少し抑えて相手の意見を聞くってことすればいいと思うので、そしてお選びいただいたオラクルカードですね。これはね、恐怖を表すカードなんです。顔の中に顔があって、またさらに顔があって、これは自分の中の恐怖と戦っていく。あなたが今恐れているものは何なのか、お相手の気持ちを見るのが怖い、自分の気持ちを知るのが怖い、本当の原因を探るのが怖い、どこかに恐れがあったのかもしれません。コミュニケーションを重ねることの怖さとかね。だからそうですね、コミュニケーションがうまくいっていない対立とか、このあたりのカードも入っていたのかなとも思うんですね。ソードの8とカップの8っていう形で、気持ちはあるんだけどちょっとすれ違ってしまったとかね、そういうことがあるので、仲直りっていう言い方が一番いいのかなと思います。そしてバランスがうまく取れて、またね、ラブラブしていけるようになっていくので、信じてください。自分自身もそうだし、お相手のことも信じてねっていう風に言われています。で、あと待ってねっていうウェイトのカードが入ってるから、ちょっとね、あまり焦らず自然の流れに身を任せていく形で、そしたら自然と自分からね、謝りたいなって思う瞬間が出てくるかもしれないし、このお相手の方から謝ってくる時が出てくるかもしれないから、それをまず待ってみてくださいねっていうふうに出てました。今回は離れたあの人の今のお気持ち、後悔していること、今あなたのことをどう思ってるっていうことについて見ていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。今回のリーディングは以上となります。離れたあの人の今のお気持ち、後悔していることはあるのかどうかということをテーマに見ていきました。こちらはそうですね、前よりも今離れてしまった、疎遠になってしまったとか、絆を感じられなくなってしまったっていう方向けのリーディングとなります。あの人が今どんなことを思っているのか、後悔していることがあるのかっていうことを見ていきました。いかがだったでしょうか。そしてそうですね、今回はこちらのヒーリングライトルノルマンカード、このカードから共通メッセージというか3択のプチ占いを行っていきたいと思います。各選択肢でお相手が実際にどう動いてくるのかとか、動くのか動かないのかとか、あとはあなた自身が今お相手に対してどういうことすればいいのかなっていうところも深く見ていったんですけど、またさらに深掘りでこちらのルノルマンカードを使って、今あなた自身ができること、自分自身に対してできることあるかなっていうところを見ていきましょう。テーマとしては離れてしまったあの人の気持ちなので、またね近づきたいよとか距離縮めたいよっていう方もいらっしゃると思いますし、もしかしたらね、現実的に
近づくことは難しい、だけどあの時どう思っていたのかなっていうのが気になるっていう方もいるかもしれない。これ以上距離は近づかないっていうふうに決めている方もいるかもしれないんですが、でもこれ共通メッセージなので、距離縮めたいよとか、いやそう思ってないよっていう方、どちらにもね言えることとしてお伝えしていきます。今あなたが自分自身にできることです。危なかったですね。開くとこだった。選んでいきます。今回も選んできました。左、真ん中、右でお好きなものを直感で1枚お選びください。選択肢とは関係ないので、今ここね直感でお選びください。ではめくっていきましょう。今回は真ん中の方から見ていきます。今あなた自身にできること、自分自身に何をすればいいのか。2番クローバーのカードです。小さなチャンスがあります。足元をよく見てみましょう。それはあなたの日常の中に潜んでいるかもしれません。ふと気がつくとそこに咲いている小さなクローバー、それを見つけた瞬間にあなたの幸せな気持ちが溢れてくる。あの時の気持ちが蘇ってくる。気がつかなかったことに気づく。当たり前のように感じていたけど、そうだ、こんな気持ちが自分にあったんだっていうことに気がつくのかもしれません。そして毎日の日々に感謝することも必要というか、毎日の生活の中に感謝していくことっていうのが今あなたができることかなっていうふうに出ていますね。メッセージとして入っています。日々あなたが過ごしている環境や接してくれている人たち、またはねそのお相手も関わってくるかもしれませんし、あなたの日常を支えてくれるすべてのものにもう一度見直しをかけて感謝の気持ちを伝えていってください。これはね、このお相手と距離縮めたいとか縮めたくないとか、いろんな様々な思いのがね抱えている方いらっしゃると思うんですけど、共通して言えるのは日々の生活の中に幸せ、幸運は眠っているよっていうことです。またラッキーチャンスを表すカードでもあるので、ラッキーって思うような出来事があるかもしれません。自分自身の中でね、あなたの中であるかもしれませんので、そのチャンスを生かして広げていってください。では次、左をお選びいただいた方見ていきましょう。あなた自身を表すカードが出てきていますね。さあ、自分軸というのは一体どこにあるでしょうか。自分の心に手を当てて、自分が今どの方向を向いているのか、お相手と近づきたいのか、どうしたいのかっていうところをもう一度考えてください。そのためには何をしたらいいのか、あなた自身の中で決めていくことがあるのかもしれません。迷いを断ち切るとか、自分から連絡してみるとか、いろいろと選択肢があると思います。どれか一つ選んで実際にアクションしてみましょう。これは近づきたい人、今の距離を保ちたい人、どちらにも共通して言えると思います。自分の意思を貫いていくのか、または決めたことを変えて、やっぱりこっちの道でやっていこうっていうふうに決めるのか、あなたの軸ですね、自分軸で考えてみてくださいっていうカードです。また自分自身を大切にするっていうことも入ってると思いますので、自分自身いたわって美味しいもの食べたりとか、好きなことしたり、好きな作品を見たりして、自分の心の栄養をたくさんと補給してください。では次、右をお選びいただいた方です。右もね、29番。これね、とある選択肢でもお伝えしたんですが、実はこのヒーリングライトルノルマンカード、28番が2枚、29番が2枚あるんですね。そして男性の絵柄、女性の絵柄としてそれぞれ書かれているんですけど、意味合いとしては同じ淑女、レディーとして見ます。そして私のリーディングの場合は29番ルノルマンカードは、通常だったらあなた自身を表す、
表現しているので、28番がお相手としていつも読んでいるので、この29番ね、男性の絵柄なんですが、これを見てくださっているあなた自身として捉えてください。つまりは同じメッセージです。先ほどの左のお選びいただいた方と右の方、同じメッセージですね。自分自身をいたわってください。そして自分の心の声に従って自分がどうしたいのか決めていく時ですっていうことがね入っていました。そうなんですよ。男性の絵柄だから28番紳士なんじゃないかっていうふうに思われる方いるかもしれないんですが、実はね28番のカードが、同じくね女性と男性で同じくあるんですよ。28番ここともう1枚ね28番があるんですよね。はい、これですね。このように、28番も2枚あって29番も2枚あるので、こんな感じで、はい、男女それぞれが入ってるんですね。でこれはそのなんて言うんでしょうね、男性だからとか女性だからっていう枠をなくしたくて2枚ずつ用意したっていうのもありますし、もともとねこのカードを作られたっていうのもありますし、あとはその、複数人を対象にして占う場合に使ったりする時もあります。はい、例えば自分と例えば2人の人で悩んでいますとか、また他にライバルがいるとかで、そういう使い方もできるんですけど、私は基本的にこのヒーリングライトを使うときは全部同じで、28番は紳士、29番は淑女として捉えてみています。はい、というねルノルマンカードの説明でした。右の方も左の方も同じメッセージとしてお受け取りください。はい、では今回はこのあたりでしょうか。皆様いかがお過ごしでしょうか。ゴールデンウィークも終わってこれから夏本番になっていくと思いますね。暑くなってきますから体調管理お気をつけください。私も体調を崩したりとかしながら過ごしているんですが、それでも少しずつ回復していきまして、いろいろな活動を再開してきております。まだまだマイペースな活動ではあるんですが、どうぞこれからもよろしくお願いします。はい、では今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。